薬丸ローンの情報を求めて鎌口さんのところに来ました。なあ鎌口さん、ちょっといいか。え、八神さんか、どうした。薬丸ローンって知ってる。実は今その町金の背後にいるヤクザの事務所を探してるんだ。ああ、薬丸ローンか、また厄介なのと。お、知ってるんだ、事務所の場所、わかる。まあ、調べりゃわかるかもしれんが、正直、奴らとはあまり関わりたくねえな。俺らに探られてるって感づかれたら、どんな因縁つけてくるかわかるしね。そこをなんとか。本来なら、情報量に5万はもらうところなんだが。え？ 5 万。他ならぬ八神さんの頼みだ。特別にタダで調べてやるよ。おう、そりゃ助かるよ。調べてくるから、ちょっと待ってな。わかったぜ。バックにいるのは牛又組。事務所は太平通り東にあるらしい。お、助かるよ。ただ、わかったのは事務所のある通りまでだ。それ以上詳しい場所はわからなかった。そっか、ま、通りさえわかれば問題ないよ。八神さん。気をつけろよ。太平通り東か、とりあえずそこへ向かってみよう。太平通り東に移動しました。牛又組の事務所はこの辺りか。問題は、こっから先だ。事務所の詳しい場所がわからないんだよな。ん？あの挙動不審な男、ゆうすけくんの父親の特徴と一致するな。声をかけてみるか。こそこそして、一体何をしてるんだ。よし、ぶっ込むぞ。なあ。ちょっとそこのあなた、いいですかね。お助け！ひい。このチンピラめ、ゆうすけを返せ。いや、誤解だ。俺はヤクザじゃない。え？そうなの。てっきりゆうすけをさらったやつらかと。ゆうすけくんを知ってるってことは、あなたが父親？ええ、岡林慎太郎と申します。俺は探偵の八神と言います。ゆうすけくんならさらわれる前に助けて俺たちで保護してますよ。ええ、ゆうすけは無事なんですか。よかった。あの、一体どういうことなんです。なんでヤクザに狙われてるんですか。ん？借金取りですよ。前々から返済を迫られてて。借金だったらあなたが追われるのはわかりますが、子供がさらわれそうになってたのはどういうことです。ゆうすけをさらって僕を脅迫するつもりみたいです。宝くじを奪うために。宝くじ？実は宝くじが当たっちゃったんです。あいつらそれを借金の方にするつもりらしくて、強引に奪おうとしてきてるんです。ちなみにいくらです。5000万。え？5000万。でも、借りてたのは100万程度なんですよ。それなのにくじごとよこせって。拒否したら、さっきくじを渡さないと子供の命はないぞって脅迫の電話がかかってきて。家に帰ってもゆうすけはいないし、さらわれたのかと心配になって奴らの事務所にやってきたんです。なるほど、そういうことだったんですか。で、その当たりくじはどこに。悪いけど、それは言えません。ま、そりゃそうか。あの、ゆうすけはどこに。ゆうすけくんなら近くの公園にいますよ。案内しますからついてきてください。ゆうすけ、どこだ。海藤さん、どうしたんだ。それが、ちょっと便所に行ってる間にゆうすけのやつがいなくなっちまって。なんだって。怪しいやつらは見なかったの。ああ、見てね。だがさっき悲鳴みてえな声が聞こえた気がする。ありゃまさか。さらわれた可能性が高いな。ゆうすけ、すまねえ、俺の責任だ。この番号は。はい。ゆうすけ、無事なのか。さらったやつらからか。ああ、わかった。ゆうすけには手を出すなよ。
慎太郎さん、相手はなんと、ユウスケを返して欲しかったら、当たりくじを持ってチャンピオン街の路地裏に来いって、警察に通報するなとも。人質ってわけか。クソ、だとすると下手に手出しできないな。どうにかして奴らの裏を書いて、だけどどうしたら。ターボウ、俺に考えがある。で、お前にも一芝居、打ってもらうぞ。怪盗さん、どうするつもりだ。大丈夫なんですか。ま、ヤバそうだったら人質の無事を優先しますよ。待ってるよ、ユウスケ、すぐに助けてやるからな。ユウスケ、パパ、シャツには言ってないだろうな。ああ、言ってない。よし、じゃあ当たりくじを渡せ。下手な真似すんじゃねえぞ。大事な息子を傷つけたくなかったらな。無駄だよ。あ？パパから聞いたもん。おじさんたち、ヤクザっていう悪の組織の人たちなんでしょ。なら、キャプテンポリスが必ず助けに来て、お前らをやっつけてくれるもん。さっきから何言ってんだこのガキ。さあ、あ、キャプテンポリス、やっぱり来てくれた。ああ、クソが、全部外れだ。縮小、ヒック。まあまあ、カイトーさん、またチャンスがあるから。ああ、なんだてめえら。ああ、正面だよ正面。近づくと引っ掛けっぞ。ヒック、今大事な話の真っ最中なんだ。あっち行け酔っ払い。ああ、だと、ここはおめえんちか。ちげえだろうが。俺は今よ、30万もかけて買った宝くじが全部外れて、虫の居所が悪いんだ。ヒック、何言ってやがる。死にてえのかてめえ。たまたま通りかかったむしゃくしゃしたゴロつき、そう装えば自然とあいつらに近づける。ああ。理屈はわかるがむちゃくちゃだよ、カイトーさん。くそ、酔っ払いが、お前らやっちまえ。ははは。うさばらしにちょうどいい、てめえら全員血祭りにあげてやる。あははは。いっけー、キャプテンポリス。結局こうなるんですよね。仕方ねえな。拳銃は反則でしょう。人数は多かったけど余裕でした。すげえ。やっぱ本物のキャプテンポリスだ。ヤクザなんてイチコロだもん。何なんだよ、てめえら何者だ。何者でもねえよ、ただの通りすがりの。正義の味方だ。え？ふぎゃ。お二人とも今日は本当にありがとうございました。なあ、ユウスケを救えたはいいが、無事なのか、宝くじの方はよ。ああ、それなら、ユウスケ、変身スティック貸してくれるか。え？いいけど。ああ、そんなところに。あいつら、矢探しをするだろうと思って、ユウスケが持ち歩いてるこれに入れておいたんです。あのヤクザ連中もまさかさらったユウスケくんの手元にあるとは思わなかっただろうな。ねえおじさん。ん？なんだ、変身ポーズしてくれるよね。何？またそれか。だっておじさんは本物だもん。悪いヤクザを全部やっつけてくれたもん。カイトーさん、これやってくれないと返してくれないと思うよ。いや、だがよ、お願いだよおじさん。
一回だけだぞ。チェンジ。キャプテンポリス。だったらおじさんみたいなかっこいい男になるよ。おう、そうかそうか、かっこいい男にな。それでね、おじさんと一緒に悪いヤクザをやっつけるんだ。何？ヤクザを。カイトーさんがヤクザを。ユウスケ、このバカ野郎、俺みてえな大人にはなるんじゃねえ。え？なんで一緒に戦おうよ。いや、それがちょっと訳があって、俺はお前と一緒にヤクザとは戦えねえんだな。なんでおじさんキャプテンポリスなのに。ああそうだな、そりゃ今日で引退だ。なんでって、そりゃお前いい後継者が見つかったからよ。え、ユウスケ、今日は泣かずに本当によく頑張ったな。お前ならきっと立派な正義のヒーローになれる。僕が、本当に頼むぜ。俺なんかよりずっと向いてるさ。だから立派な大人になれよ。うん、僕、頑張るよ。カイトーさん、ユウスケ君にとっての本物のヒーローになれてよかったね。さて、沙織さんからはまだ連絡が来ないな。どこで何をしてようか。そうだ、劇場前広場の出店でも覗いてみるか。